るって言ってたんだけど、ちょっと、ね、いろいろね、仕事の都合で来れなかった。まあ来るとは言ってたんだけど、みたいな感じで、今日の動画はね、まあ釣るよカメラマンもうちもっていう動画になっております。ではスタート。動画回ってないんやけど釣れた。1本目何時あるかな。馬がこっち見よる。馬がこっち見よう。馬がこっちを見てる。はい。さあさあ移動してきてまいりました。ダメかな。船にしちゃった、船に。さあカメラマン初バス。うわサイズ下がった。カメラに向かって鉄ラバで釣った。鉄ラバお魚ゲット。ゲッチュー鉄ラバ。証明したで師匠。つらば釣りました。もはや25センチぐらい、20センチぐらい。かわいい。バイバイ。朝めっちゃ早いね。やばいね。あっち側に移動しよう。ここちょっと浅いけんね、めっちゃ。やったー。ゆうじくん初バス、動画の中の初バスめちゃくちゃちっちゃいやってちっこいね。この前3パチ釣ったのにね、残念やったね。動画撮れんくて。カメラ置けるそれ。ちょっと待って。ユージどこにおる？おった。
またサイズ食いたいな。しかもダブルメガネにマスクとかダサいしまだ25センチぐらい。しかもやばいや、それ巻いただけ。あっ漏れた。やばい、泥が目が黄色いで。うわっ入ってった。おえ、出てた本当に。バスよ。どこ行った？いや、どっか行った。この隙間入れんのあいつ。泳いでたね。こんなところ。すごいね。じゃあこの隙間に隠れとる可能性があるってことやね。あのサイズやったら。入れるってことやけんね。見た？これ食うたんで。あれが。あの25センチぐらいのバスが、これ食うたん。この4.5インチだけ。4.5インチの羽が何センチか分からんけど、これ食ってきたで。やばくない？ありえんくね？ビビったもん。俺このスロープ沿いに投げただけやで。うん。ビビったもん。よっしゃー、2匹目。2匹目やね。やっぱ釣れる気がするねって言ったら、黙って釣り上げるのやめてもらえる？いや、俺もびっくりしたね。これで終わりだよ。ということで今日はお疲れ様でした。今日も一日長かったけど、指が2匹、15分2匹、全部で4匹釣れました。お疲れ様でした。ブーブー。聞こえたよ、ほんまに。てかちっちゃい。これ。
くなった上顎に下顎や、下顎にかかっと。皮一枚なんやけど、皮一枚なんやけどこれあ、ごめん、目ん玉がもはやイエーイ、かわいいだろ、かわいいだろ、ちっちゃいだろ、手ぐらい、そう、ちょっと待って。ゆい